西方裕之です。新曲港宿という、作品で頑張っております。おかげさまで、すごく評判良くて、下田を舞台にした、男女の、切ない別れを歌った歌なんですけど、作詞が新谷俊哉先生、作曲が水森英夫先生の作品です。本当に今回はですね、自分のどちらかというとこう気が高い方なんですけど、あえてちょっと気を抑えて、たくさんの方に歌っていただきたいなと、そう思って、作ってもらいました。出だしからこうスーッと歌の世界に入れる歌で、で押すとこ引くとこ、それから感情込めるとこ、たっぷり歌うところ、いろんな要素がまた入っておりますんで、そして今回は特にですね、言葉を母音があるじゃないですか、母音をうまく使っていただいて、歌っていただくといいかなと思います。とにかく、その港宿いい歌ですので、ぜひ一度聴いてください。よろしくお願いします。